地域の先生、始まるよ。公益社団法人相模原青年会議所地域の先生、小島哲平です。始めさせていただきます。プログラム1、講師紹介。2、仕事の内容。3、仕事のやりがいや苦労したこと。4、学生時代の夢や経験。子供の時に感じた課題。5、仕事、生活をしていく中で感じた課題。6、課題の解決に向けて。7、まとめ。この流れでご案内させていただきます。講師プロフィール、小島哲平と申しますが、小島と書いてちょっと小島と読むところがちょっと変わってるかなと思います。会社名ですね、住友林業株式会社。業種は、注文住宅の営業職をやっております。事業所所在地は相模原小口展示場で、に勤めております。講師プロフィールですね、私は1987年1月8日生まれ、ヤギ座の A 型ということで、心配性のビビリというところが特徴らしいです。高校はですね、東海大相模高校で、ラグビーをやっておりまして、ニュージーランドへ留学して、そこでちょっと挫折をしまして、東京農業大学で木の勉強をしまして、住友林業に入社しました。家族プロフィールは、妻娘の3人家族で、暮らしておりまして、仕事の方はですね、いろんな方の支えもあって、右上の写真にあるんですけれども、全国の表彰式に行かせていただいております。住友林業ってですね、そもそもどんな会社なのかなって、皆さんいきなりこう住友林業って聞いてもわからない部分があるかなと思いましたので、その点もご案内できればと思っております。一般的には木を切ってる会社なのかな、何かの木に携わる会社なんだけど、木の何をやってるのかなっていうのが、ね、皆さん分からないと思うんですけれども、住友林業はですね、大きく3つの柱で会社を構成しております。1点目はですね、海外住宅不動産事業ということで、海外でですね、お家を建てたり、土地の売買をしたりっていうことでやっております。2点目はですね、木材建材事業ということで、木の木材のですね、取引を、行う会社をやっております。3点目はですね、住宅建築事業ということで、住まいに関するあらゆるサービスを網羅してますので、その中の戸建ての部署で私は働いております。住友林業のですね、特徴としましては、320年以上続く、長寿企業となっております。日本企業の平均寿命は23年の中で320年というかなりこう長い伝統ある会社でございます。2点目はですね、住友林業は木材建材の取扱量も日本でナンバーワンの木材問屋の会社なので、もう木に関することに関してはもう日本でナンバーワンの会社でございます。そんな中ですね、やっぱり木を昔から長い企業と歴史があってですね、木に精通している会社なので、住友林業の家ですね、すごくこう木造住宅の中でずっとナンバーワンでやらさせていただいているっていうところがあります。実際筑波に研究所もあってですね、大型の今はですね、建築物もやってまして、今ですとですね、福島の方の小学校も住友林業で建てさせていただいて、大きい体育館とか音楽室とかの大きい空間もですね、木造住宅で、できるレベルまで上がってきておりまして、2041年にはですね、東京の丸の内の方で70階建て350メートルのビルをもう建てるということで、会社としてもニュースリリースして、事業発表をしているような、そんな最先端の進んでいる木造住宅の会社です。住宅、その中ですね、木造住宅って今お伝えしたんですけども、住宅営業ってどんなお仕事かなっていうところの紹介もさせていただければと思います。基本的にはですね、相模原小淵の私はですね、住宅公園の住友林業の、家の中で営業してまして、家をねこれから建てようかなっていうお客様の接客を
しております。でご来店いただいたお客様のですね、いろんな夢だったりとか、こんな家にしたいなというご希望を、たくさん、聞かせていただきまして、実際それがこう間取りを作ったりとかですね、いろいろなお風呂どれにしようかなとか、キッチンどれにしようかなとか、床材どれにしようかなとか、いろいろ ご案内とか決めていただいて、そして、着工していく、工事に入っていくという流れの仕事をしております。実際住宅展示場でお客様と出会ってからですね、お家が最終的に完成するまでですね、実はすごく長くて1年ほどかかります。で今実際出てる写真でいくと、何も建ってない空き地から基礎工事が始まって、木工事っていう木の工事が始まって、家の中の工事をして、外壁の塗装をして、そして、家ができるというところで、工事期間としては4ヶ月から5ヶ月かかるんですけれども、出来上がった家がこんな感じになります。まあ、実際ちょっと恥ずかしいんですけど、これ私の自宅の写真です。はい、で注文住宅の、まあ、営業職ですね、お仕事内容をまとめっていうことで、お客様の夢や希望をたくさん、話を聞く、住友林業の家の素晴らしさをご案内する、いろいろな会社の中から住友林業を好きになってもらう、あとはですね、住宅の図面とか仕様とか、そういう設備とかお見積もりとか、あとは、ね、すごい高い買い物なので現金でお金で当然買えない方の方が圧倒的に当然ながら多いので、住宅ローンって言って銀行からお金を借りる手続きなんかも私の方で代行して行っております。あとはですね、工事が始まるまでは毎週お客様と4ヶ月間ほどですね、2時間から3時間打ち合わせをして、建てた後もアフターフォローを、行うというのが、注文住宅の営業の、仕事になっております。でそんな中ですね、仕事のやりがいというところで言うと、お客様のですね、人生をかけた家作りのお手伝いができる、最後にですね、お客様からありがとうと言っていただける、あとは普段生活して出会えない方とですね、出会えて深い話ができる、あとは仲間と目標を達成できた瞬間っていうのをとてもやりがいに感じております。会社が取り組む SDGs っていうことで、住友林業ですね、評価が高い、まあ、全国にあるいろんな会社様あるんですけれども、 SDGs の取り組み評価は非常に高くてですね、14位っていう取り組み評価点をもらっているような会社です。でそんな中でですね、大きいところでいくと、住友林業はですね、日本の国土の800分の1をですね、山を持っております。山を持ってたら何環境貢献できるのっていうのがあると思うんですけれども、山はですね、大きく環境貢献ができる、資源になっております。どういったサイクルになるかというと、まあ、木造木でですね、まあ、こうサービスをする会社っていうのは当然山の木を切ります。で切ったら運ばれますけど、切った山のところにまた、木を植えますってなると、まあ、ずっとこう持続可能な天然資源なんですけども、木がですね、CO2 の固定ができるっていうところです。 CO2 の固定なんだっていう、二酸化炭素ですね、が木を植えると成長していくときに、木に固定されていきます。なので CO2 の削減がですね、できてくるというのが、まあ、山を持ってですね、木を使っていくっていうことで、持続可能な社会の実現につながるのと、 CO2 削減ができるというのが、まあ、住友林業の、まあ、SDGs 環境貢献になっているというところになっております。まあ、そんな中ですね、まあ、会社もたくさん SDGs いろいろやってはいるんですけれども、その木に山を持ってたり木に関することでいくと、まあ、持続可能な森林資源の、活用拡大ということで、木材製品の取扱量、持続可能な木材および木材製品の取扱量が今 89% なんですけれども、2021年度には 100% にしようとか、まあ、あとは生物多様性に配慮した環境づくりということで、まあ、自生種、まあ、木ですね、木の本数も45万本あるんですけど、今50万本まで2021年度には増やしていこうということで、より CO2 の固定化を図るということも会社としては事業発表しております。ここでですね、大きくちょっと話が変わるんですけども、
中学校の頃の夢っていうことで、私はですね、小学校中学校とちょっとやんちゃでして、いろいろちょっと、人様にご迷惑をおかけしちゃうことも多々あったんですけれども、中学校の頃に体育の先生にですね、ラグビーと喧嘩は一緒だぞとなんかよくあるようなことを言われ騙されですね、ラグビーを中学校から始めまして、おかげさまで高校生の時の東海大相模で、神奈川の代表選手に選ばれて、国体にも出させていただいたような経緯はあるんですけれども、中学校の頃の夢はラグビーで、トップ選手になるぞという夢を持って日々、努力をしておりました、今ですね、仕事生活をしていて、感じた課題ということで、仕事での課題は自分に自信がなく、常に後ろ向きな気持ちで失敗したらどうしよう、かっこ悪いところを周りに見られたくないっていう考えの人が、部下含め会社で勤めている人に多いなというのを感じております。生活での課題っていうところでいくと、毎日の積み重ねが自分の1年後2年後を作っているという気持ちで、一日のその一瞬一瞬を全力で生活しているかっていうのが今自分の中で課題になっております。1点目の課題に関しましては、中学生の皆さんもそうだと思うんですけれども、やっぱりこれをやったら周りにこう漏れちゃうんじゃないかっていうことで、何か一つ行動するときとかっていうのが周りからどう思われるかっていうのを基準にしちゃってる、ことがあるんじゃないかなと思うんですが、それをやっぱり捨ててですね、自分の思うように自分でやりたい信念を貫くっていうことはすごく大事かなと思っております。やっぱり自分の人生ですし、周りからの評価は究極自分ではコントロールできなくて他人が決めることなので、自分のコントロールできる内容じゃないということを割り切ってですね、自分のやりたいことをどんどんチャレンジするという気持ちで、部下含め会社のメンバーには今伝えております。生活への課題に関しての解決策っていうことは、未来の自分を、こういう人間になりたいなっていうことをイメージして、それにワクワクして、努めていくっていうことを今は意識しております。1年後2年後は自分がどういう人間になっているかっていうのを具体的にやっぱりイメージして、それに向けて目標を立てて一日一日を生活するということを意識しております。また自分の中では、とても成長今できているなって実感するルールがありまして、アメリカのメル・ロビンスさんっていう有名な人がいるんですけれども、5秒ルールっていうのを自分に設けるっていうことです。何か人の脳みそっていうのは5秒以上何かやろうと思ってから立つと言い訳を始めます。例えばですね、ジョギングしようと思ってても、5秒も経ってくると、ご飯食べた後でいいかな、今日ちょっと曇ってるし、ちょっと寒いから明日でもいいかなって、人の脳っていうのはやっぱりやらない理由を探し始めるっていうのは、いろんなことでタイミングで出てくるんですけれども、5秒以内にもうやるって決めたらもうすぐ行動してしまえば何でもできてしまいます。それが積み重なってくると、5秒も考えずに体が習慣化されてくるので、習慣化してくるとやっぱり人何も嫌だっていう感情もなく、自分の力だったりとか能力が上がってくるようにやっぱり今感じております。まとめですね、前向きに捉える考え方を持つということで、朝学校に皆さん行くときには、例えば雨が降っていたら、どう思いますか。嫌だなって思うのも一つですし、雨が降って助かってる人がいるなって思うのも一つです。起きてることは、実際事実としては変わらないんですけれども、皆さんの気持ちの選択で、いろんな捉え方があります。ただおすすめなのはやっぱり前向きな選択をすることがすごく自分の未来を明るくしますし、周りの未来も明るくできると思いますので、何事も前向きに捉える考え方を持つということはすごくいいことなんじゃないかなと思っております。私自身がですね、仕事生活をしていく中で、大切にしていること思いっていうところで申し上げますと、3点ありまして、家族や社会に誇れる仕事をする、全てにおいて感謝の気持ちを持つ、人の利益を最優先にするっていうことを3点自分の中で信念を貫いております。会社です、大きい会社ですので、縦関係も大きくありますし、横関係も大きくある中で、いろんな判断であったりとか考えが、いろんな意見が出た時には、
私は必ずこの3つの原点に戻ってですね、そこでいろいろなジャッジをすることによって、まあ、自分の気持ちの中でのブレもないですし、一貫した、まあこう軸を持ってですね、仕事をすることで、今少しずつですけれども成功しているのかなと思っております。最後にですね、笑顔で、皆さんですね、日々楽しんでいただければと思います。あとはですね、自分自身をもう好きになって、自分はやっぱりすごいこれから可能性があるからいろいろチャレンジしこうということで自分自身を信じてあげてください。やっぱり夢や目標は、信じて、行動しないとですね、叶えられません。まあ、叶えようと思う人しか叶えられないと思いますので、皆さんの明るい未来を、祈っております。ご清聴誠にありがとうございました。